鉄板のゲーム&おもちゃ探訪記。イエーイ、ヤッホー、元気ですか？元気ですか？今日も来ましたよ。元気あれば何でもないけど、今日は待ってました。皆さん待ってましたか？はい、鉄板のニクスターです。ひでまるです。さあ、ひでまるさん、今日はこのファミコンの、まあこれはもう誰もがやったニコンじゃないですか、ね。はい、何十年ぶりかですけれども、対戦が熱かった記憶がありますけど、今日はじゃあこれ対戦でどうします？電流みたいな。あ、そうだね。電流面、あのロープの。そうだね。じゃああれ3面ぐらいやったっけ？3面ぐらいや。そこら辺までは行ってみましょうか。じゃあやりますよ。うん、はい、じゃあまず対戦で、ね、一応ブロッケは禁止しよう。そうだね。うん、やっちゃうとどうにもならんから。じゃあウォーズマンと。バファローマンなのとシンコピ、やっぱそうなるよね。もう鉄板だよね、ニクスターはね。じゃあね、やっぱスグルとね、本当はテリーでね、あのマシンガンって言いたいところですテリーでいいんじゃん。いや、ここはね、あのアシュラマンのチームバスターで。忘れちゃったよ、俺。あれパンチ、あ、分かった。あ、ジャンプと、あれ、相手を投げる、あ、そう、投げるのあってるな。あ、ジャンプして、あ、ほんで、なるほどね、キックだ。あ、わかった。二人さ、あれなんか後ろからさ、投げたりとかなかったっけ、なんか。いや、投げたな。あ、わかった、わかった、そうね、ロープに。後ろからバックドロップ。あ、バックドロップ、わかった。わかった。あ、やめて、たまどっちか。あ、よし、いくぞ。おしろめ、いい香り。これ、あれ、アシュラマンどうやったっけ？あ、おしゃれだ。うお、捕まった。アシュラメン、怒り。捕まった。アシュラバスターこんな強かったっけ？強いな。あ、でもそうなんだよ、あの、そう、テリーマンもそうだった。あの、バスター系は組むの偉いんだよな。だけど、取るとでかいんだよ。そうなんか、でもこれ子供の頃結構秀丸さんにバンバンやられて、最後なんだかライフが少なくなるとよちよち歩くんだよね。そうまあ、ね、絶対無理じゃんっていう。あの、そんなのを思い出したんだけど、これバックドロップは B は攻撃だもんな。まあ、はめ、よし。これピンチの方に来るんだっけ。よっしゃ、やべえ、やべえ、はめじゃねえか、これ汚ね。イエーイ。やっぱこのさ、そう、ブロッキー以外はもうこのウォーズとバッファローマン基本だよね、突進系ね。うん、B だっけ？ B だっけ？ A か。通常の、あ、そう、ロープバウンド。あ、そんなハメチックなのあったっけ？下手くそすぎて、ちょっと。あれ？なんか波、あ、それ。後ろだよ、後ろから。後ろからな、ただの A ボタン。ただの A ボタン。待って、よし。あ、え、これ後ろからなんだよな、確か。スズロの、だから難しいんだよな。あ、これあれ、あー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 。しかも筋肉ドライバーというね。え、おーおーおー、あったかよ、マジかよ。いやー、あれあれ、届かねえ。そう、これがね、そう、これが、そう、背後からっていう、これがね、おしゃっ、おいおいおい。死んでる。筋肉ドライバーじゃい。バスターないんだっけね。そう、ドライバーなんだよ、なるほど。じゃあ、1ラウンドはチームバスターズにしよう。で、これで2面が氷の滑る。あ、そう、やっぱそういうことだ、そうだね。やっぱ滑る、あ、滑る、全然滑るね。うん、ういあれ、あったこれ。あれ滑る、ラリアットでいい。そうだ、滑る、ほらな、あのロープに振ってラリアットがあったか。表情アイスバーンはやっぱラーメンマン戦を思い出すね。よし、そうだ、来たね、チビにやがったって。よし、これ滑る、一撮りだな。やべやべやべ、画面に注目。よしよしよし、あーっとー、あーっとー、来たよ来たよ。あ、もう1。これははっきりとハメだよな、これ完璧に。だってもう起き上がりに重ねてやられたら動けねえ。
そう、あのね、ブロッケンが使用禁止になると、まずもうウォーズと。大して変わらない。変わらないっていうね。そう、あの、起き上がりに重ねれば一緒というね。あ、そうそう、ここに。ウォーズに取られると。おいおいおい。しかも滑るからさ、どれ、ドシンキャの方が強いに決まってるよな。アシュラマンと筋肉マンって絶対別に。まだテリーの方がいいんだよ。カンフランディング前からできるからな。確かそう。ラーメンマンと切って。あのほら、なんだっけ。ジャンピングネックブリカドロップみたいな。結構ラーメンマン強かったんで、確か。よいしょ。そうだよ、前からあったな、これ。あ、まあまあ、おいおい、普通にやられちゃうじゃねえかよ。いやいや、失礼して、おいおい、失礼しよう、よいしょ。あ、滑るな、でも。よし、よし、あれ。さあ、ここで突進系はきついよな。そのしょぼい戦いが、しょぼい戦いが、おい、なんだよそれ。あ、また言うぞ。だから勝負になっちゃうもんな、どうしても。アシュラメン怒る、なんだよこれ。ちくしょう、アシュラメン怒る。くっそ、やっぱね、バスターは決められないよね。これおかしいよ、これ、このゲーム。だって、飛び道具打つだけのキャラってさ、相手の後ろに行かなきゃさ、取れないなんてさ、キャラ差がありすぎるんだけど。決めにくいからじゃん。もう滑りすぎて、よっ、うわ、くそ。やっ、うわ、うわ、ハミチック。あ、よし、はやられちゃった。よしよし。あ、なかなか白熱してきたんだ。よし、やっ、あ、ありがとうだ。そうか、なんでそっちなの。これ滑りついて、間合いが取れねえ。ブーブー、よっ、筋肉ドライ。あのね、後ろからって無理無理、このゲーム。無理無理。あれ、よっ、え。そうか、時間もあるのか。そっかそっか、あ、なるほどね。転がっちゃったけど、おかしいな、なんで動きの、お、1対1なんだよ、これで電流弁か。うん、修正じゃできました。いやー、あの、激しい、うわ、目が痛っ。ポケモンショック。あれ、これダメなんだよ。触った段階ってダメなんだよ。おいおい、出てこないよ。だから相手を突き飛ばしても、いや、ちょっと、そういうことか、ちょっと、そういうことか。おぉ、なんでこれ。さあ、電流は使えないのね。あぶない。筋肉。あぶない。やばいやばい。さあ、じわじわ、やばいやばい。じわじわと。ああ、いや、でも、つまり、そうだ、相手を振っただけでももう、あれか、電流ビリビリか。俺や。あ、そういうことだ。俺や、行け。俺や、行け。そうだ、リングあれができねえんだもん。いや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 いけいけいけ。なんか、やべ、ハマリスチックになってる。もうすでに遅い。よいしょ。やべ、筋肉、あー、次。あ、これ電流はこれ効かないんだな、こいつは。あ、そうなの。まあ、いいや、よし。おしろめ、怒り。くそ。あ、そう、そうか、電流難しいな。ちょっと見た。あー、なんだよそれ。やべ、あ、ダメだ。ちくしょ。よっしゃ、おー、よし、おしろめん
やばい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 。さあ、絶対フィニッシュラインさあさあさあ、フィニッシュライン押しラーメン光る死ぬさあ、でもなんかちょうどいいかも地味になんかでもな、なんか言っちゃうじゃあ、第1回あの松トーナメントはあの、あれですねチームバスターズの勝利ということで弾が取れないこれまたキャラ変えてやってもいいね。あの、まあ、今回はね、ちょっとあの、弾のね、あの出るあれに、あの、かなり運がね、あの、憎しさついてましたけれども。いやー、なかなか面白かった。また今度はね、2000万パーツにしたりとか、原作でやってもいいね。まあ、そうだね。それもいいかもしれない。うん、待てるのも面白いけどね。うん。うん、さあ、じゃあ、とりあえず今回はこんな感じにしておきますか。皆さんもどうですかね、見てて、あるあるって言ったね、懐かしの動きを楽しんでもらえたのかななんて思いますけど。さあ、じゃあね、こんな感じでまたゲームの実況、あとね、アイテムや懐かしのグッズもね、どんどん、紹介していきますので、皆さん、ぜひチャンネル登録とフォローの方、よろしくお願いします。じゃあ、ひろまさん、またよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それじゃあみんな、また見てね。鉄板のゲーム&おもちゃ、探訪機。